別のカメラで見てみると、白い服の女が背後から両手で飛びかかっているのがよくわかる。おそらくこれが毒物をかけたとされる瞬間だ。別のカメラには女性職員に連れられたジョンナム氏の姿が、警備担当者に身振り手振りで顔に何かかけられたことを訴えている。その後ジョンナム氏は警備担当者と共にクリニックへ向かう。この時はまだしっかりとした足取りだ。画面左から現れたジョンナム氏が右奥にあるガラス張りのクリニックへ。一度その前を行き過ぎるが、戻ってきた時にはやや足元がふらついている。そしておぼつかない足取りで中に。この後ジョンナム氏は病院に運ばれたが、搬送中に死亡が確認された。